どうも、エルザレットです。それでは、イーストワードやっていきたいと思います。さて、3回ぐらいかな、永遠の塔ね。ちょっとこれまたやっていこうと思います、攻略。まあ、2つかな、ギミックとしては。意外と時間制限ありになると大変だね。これ下は何があるんだろう。意外と正解ルートだったりしてね意外とね。はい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 。でちょんと当てて、あーハートだ。うわー、こっち、これでハートも1個増える。こっち来て正解だったね。ハートジェルが4つ集まった。さあ1つ増えるよ。結構上がったね、ハートもね。16個ぐらい？うん、16だね、今ね。結構増えたね。敵を倒してもね、経験値がもらえるわけではないから、どこぐらい、どんだけ積極的に倒すかみたいなところあるよね。見てる、ちゃんと見てた。マジで逃がしちゃったー。よいしょ。まあまあまあ、ちょっともでももらえればね。あんちゃんそこいてもろて、こうか。で、ワンチャージでいけるかな？ OK。で、問題は、そうだね、こうして、え、サンちゃん回収して、ほい、ほい。で、OK か。まあ、シンプルだけど、いいね。協力プレイでするっていうのがまたいいね。全然難易度変わるもんな。ほら、おらおらおら。中ボス戦かな。なんか新しいの来た。なあ、痛いね。おい、結局銃だな強いな。てか、あの幽霊倒せたんだね。倒せないもんと思ってたから、ちょっと不思議な感覚だった。お？まあ、そこまでうまくいきなさいよっていう感じか。
で読んで、結構時間かかる感じだったね。はい。ギリ足りない。ちょっともあれか、ここ。これ取りたくないんだよな。ってことは先にここに当てといて近づけさせとけばこの待つ時間がなくなるわけか。そういうことだよね。ほい、あれそこまでしなくてよかったっぽい。すげー最適化した方がいいのかなと思ったけど、そんなことなかったね。さあまず一つ目、ギミックが難しいって感じではないね。数が多いって感じだね。でもあれだな、永遠の塔に入って冷蔵庫がね一回も出てないんだよな。よし、じゃあ次右側。これフリーズして落ちたら最悪なことになるね。さすがに壊せんか。いや壊ったらさ、こっからドンってやってサンちゃんってもう届かんかなと思ってさ。楽できんかなと思ったんやけど、ダメでしたね。ほい。こうして、まあでもどっちみち来ないといけなかったわけだね。どうしよっかな、使っといて。そうだね、使うだけ使っといて回復しとくのはありか。そうだね、ありだね。ドン。宝の匂いが。これは卑怯じゃない？このさ、止まってる時にさ、止まってる時に攻撃してくるのは卑怯じゃない？爆弾ちょっとうまく使うか。余ってるもんね、今んところね。2発。さくらんぼ。いや、出てくるんやけどさ、そんな使う機会ないんだよな。
料理もできないからね、今ね。やばいやばいやばい。うそー、そういう湧き方ある？よし。さくらんぼか、フルーツサンド的なのまたできるかな。よし、ここからだね。ギミックだね。下サンちゃん行って、ジョン動かしながら、みたいな感じか。置いてって、はいはい、で取ります。まさかの戦闘パート来ると思ってなかった。1、2、3。ほい。ちょっと戦闘は焦ったけど、まあまあまあそこまで、まだまだ大丈夫な範囲だったね。回復したいな。もうちょいで溜まりそうだけどね。いける？いけたいけた。はい、パーツ OK で、これまた上上がれるね。どこまで上がるんだろうな。おお、サンちゃんサンちゃん。お、逃げる逃げる。あー、逃げれない。いや、逃げれた。危なかった。ソニックボーイもちょっと使っといて。よし、上行こう。何階みたいな表記じゃないのがね。お、このパワー、時間磁場のコアはこの先にあるはず。中に入ったら後戻りはできない。この幻をようやく終わらせられる。これがいつぐらい前なんだろうね。またエザベルだ。こっちで合ってたね。でも、今のはどういう意味？これ以上進むと未来に戻れないの。意外と、頂上が、近かったね。よし、行くか。いや、まだっぽい。4回。ぐるーって回って、そこ止めて、中入るって感じか。そうだね、ジョン連れてき、戻りましょう。なるほど。はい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 。って乗って、で、一緒にだけどジョンだね。次は。ジョンに代わって、
あなるほど、意外とシンプルだった。殴った瞬間終わったんやけど。はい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 。はい。とりあえず止めて、あだよね、そこ開いてくれないと俺どうしようもないからさ。ジョン助けれずに終わっちゃうから、よかったよかった。人参ゲット。逆か。サンちゃんに待ってもらって動いて、こうだね。いや、こうか。もらって、そうだね。で右側、そこは貫通してるの。あ、いけた。アフェ抜けるんだね。いや、たまたまあそこだけか。あ、久しぶりのセーブ場所。記憶を残しますか。はい。あ、めっちゃシンプルだ。言葉ないの珍しすぎるね。これ食べちゃって比較的低いやつはね、5いってないやつは。食べちゃって、で、弾薬かな。弾薬は1個持ってていいような気がするな。で、一つ破壊。これ厄介だな。あ、エネルギーが普通に進めるだけになっちゃった。空中いてるの卑怯だな。入った。綺麗にサンちゃんだけ当たる。いいね。よし。これでたどり着けるかな。
はい。なるほどね。いてぇまさかの。あとはジョンの方か。返せるんだ。ちょっと待った、ちょっと待った、それは聞いてない。うい。サンちゃんって野球できそうだけどね。うい。うい。あれ跳ね返せたんだ。あーやべ、落としちゃったばっか。これ上に上がっていってたのか。戻れなくなった。あ、ハート。ハート出てくるの久しぶりなぐらい。嫌な感じするなぁ。いた。そういう感じか。ボス出てくんのかな。ちょ、いい回転。うい。で、次は？でっかいの来たねー。3層ぐらいなってんじゃない。マジ。あ、まあ飛距離のある銃と思えば。痛いっす移動速度も上がんないからな。つらい。銃の弾。あと2層。ゴリ押しできるかなーってちょっと思ったんやけどね。ダメやったね。あー、いたいたいた。ダメージ高いんだよなあの子。ダメージ電気高いんだよね。2人分もらってる気がするな。
回復した分が見事に無くなったね。いやー、回避行動ないだけでこんなに難しいんだね、やっぱゲームね。回避は甘えなのかもしれん、もしかしたら。永遠でなくなるってことはもうそれだけ時間が過ぎるってことだから一気に劣化するんだ。本来の姿に戻るってわけか。で、どうなるの？僕たちが来た時っていうか、来た時の現状に戻るってこと？あ、カロンだ。いや、でもこのカロンなんか違うね。足ついてる。いい状態だ。テイルがいいんだな。ウィリアムご自慢のアイアンカービン号だよ。どこでも乗っていくんだ。なるほど。上のロケットが気になるが、あれでカロンに追いつくつもりかい？追いつく？カロンだって、あれは実在するのか。漆黒の悪夢、死の使者。ただの噂話じゃねえぞ。でも出くわしたりしないといいな。そんじゃあ出発するか。うん、でも友達は来るのを待つよ。友達？それはジョンとサンのことか。あの二人は大事な用の途中なんじゃねえか。だけど彼らを置いてはいけないよ。心配ねえさ、ツンツン頭。線路に沿っていけば塔の上の駅に着く。そうだ、エンジンの中でこれを見つけた。コインか。あんたたちのもんだろ。ラッキーコインだ。まさにラッキーだ。なくしたかと思ってた。そろそろ行け。時間磁場がなくなるぞ。ああ、そういうことがやっぱなくなるからね。みんなはどうするの？他に行かなきゃなんねえ場所があんだよ。わかったよ。ダニエル、出発だ。いいか？うん。行ったな。ああ、行ったな。つまり、次は私たちの番かな。まだだ。マザーが戻ってきていない。今は3だ。そうだな。大切にされてるみてえだ。あのジョンってやつ、いいやつなんだな。ヨッホー、ジョン。また会ったな。ハマ船長、ロケット騎士団のみんな、来てくれたんだね。やったよ、時間磁場を解除したの。らしいな。時間が元に戻り始めたようだ。それから、塔の下に戻ったの。これが本当の未来、永遠の塔だ。本当の未来。これまで見ていたのは全て幻だ。それじゃあ、イザベルは？この本物の永遠の塔の上？君たちの友達のことか。上に行ってみなければわからないんじゃないか。ああ。じゃあ行こう、ジョン。塔の上だよ。
まあそんなに急がなくてもいいじゃねえか。最後にもう一度顔を見せてくれ。やっぱり大切にされている。それに背が伸びたか。しっかり食べているようだ。トーマスの作った飯よりマシなもんだろう。そんなに悪いんだ。海の漂流物のようなひでえ匂いだったが、もう一度食べたい気もする。そうなのか。作ってやってもいいぞ。妙法、冗談に決まってんだろう。ゲテモノと一緒だもんな。そうなると料理といえばジョン、フライパンを見せてくれ。あ、まさか。じっくり見てみてえんだ。ああ、こりゃ素晴らしい。古さを感じさせねえほど手入れされてんな。あんだけ叩いてるのに。持っていけ、最後の贈り物だ。おめえたちは守ってくれることを祈る。あれ、長くなってない？フライパンがレベルアップ、ダメージ量が増加した。そういうレベルアップなの。年季が入ったってことか。彼女は本当に成長した。本当にな。よし、オイボルドモのおしゃべりはここまでだ。これからの戦いは自身の力だ。自身の力だけが頼りだからな。心配いらねえ。おめえたちはもう十分戦えるさ。ジョン、マザーを頼む。しっかり面倒を見てやってくれ。どうか勝ってくれ、マザー。いや、今は3だったな。負けんじゃねえぞ、3。みんな、ありがとう。昔はみんなと知り合いだったんだよね。どうして思い出せないの？思い出せないのにどうしてこんなに悲しいの？ジョン、これが最後の戦いだよ。必ずアルバとイザベルを助け出そう。そうか、こっから最後の戦いになるのか、急に。マジか。そしたら、そうだね、とりあえず回復はしといて、で、補給しよう。え、本当に最後なんかな？セーブ場所欲しい。これ街戻れる。いや、戻れないか。うん、戻れない。じゃあ、ちょっと霧がいいんで今回ここまでにしましょうか。はい、ということでご視聴ありがとうございました。いや、まさかの、最後っぽいです。わからない。次回ラストになるかわかんないですけど、とりあえず、未来の本来の姿も取り戻して、さらに、まあ、イザベルたちもいるっていうことなんでね、そこ目指して頑張っていきたいと思います。ということで、ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価お願いいたします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。